Hey Leute, herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. 皆さんこんにちは、エリナです。はい、今日はですね、たまに質問でいただくというか、もう話してる中で、私いろいろな語学を、まあ、ちょっとかじりながら勉強したことがあるんですけれども、どの言語が一番簡単だったっていう質問をね、もらうことがあるんですよ。なので、ちょっとそれについてお答えしようかなと思います。バスケッツ。答えはですね、一番簡単な言語っていうのは人によるかなっていう感じがします。で、人によるっていうのがどういうことかっていうと、その人の興味関心によるのかなと思います。もちろん文法で、例えばドイツ語は男性中性女性名詞があるし、フランス語は男性名詞女性名詞だし、英語は男性中性女性とかないし、いろいろ韓国語は日本語と語順が一緒とか、いろいろこうあると思うんですけど、本当に何の言語が簡単かっていうと、その人の興味関心によると思うんですね。なので、例えば大学で第二外国語を取るときに、なんかどういう風に決めればいいんだろうって思うのは、もう本当に語学がもう超大嫌い、もう一生使う予定もないし、海外旅行行くつもりもないって思うんだったら、もう一番楽単って呼ばれてる先生が緩いとか、そういうことでとってもいいと思うんですけど、私がおすすめするのはどこかしら、まあ選択肢はいっぱいないと思うんですけど、どこかしら自分が一番興味がある国とか、一番好きな食べ物とか、そういうところの言語を選ぶといいんじゃないかなと思います。なんでかっていうと、語学ってやっぱりある程度覚えなきゃいけないこともあるし、どの言語をやるにしても最初はね、めっちゃ覚えることが多いんですよ。大変なんですよ。だけどそこで何が頑張れるかっていうと、例えばちょっと頑張って覚えて、じゃあイタリア語をやった、フランス語をやった、でも全然喋れないけど、ちょっと頑張ったから、卒業旅行でフランスとかに行ってみた。で、そしたらフランス語を勉強していることによって、きっとフランス語の文法だけを覚えたっていうよりは、フランスのちょっと文化とかに触れる時間ってちょっとぐらいあったと思うんですよ。なので実際に旅行に行った時にね、ここ教科書で見たところだとか、ボンジューって習ってから街中で使ってみた、いい挨拶が返ってきたとか、そういうちっちゃなことで、その人の興味関心があることで語学から喜びが得られると思うので、正直簡単な言語っていうのはないと思います。例えば韓国語だって日本語と語順が似てるって言われてても、ハングル覚えなきゃいけなかったりとか、ドイツ語だって、ローマ字を見て呼ばれてても、いろいろ男性中性女性とか覚えなきゃいけなかったり、フランス語もドイツ語ほど男性中性女性ないから簡単かもって思っても、過去形難しかったりとか、それなりにね、どの言語になっても単語は覚えなきゃいけないんですよ。でも英語はめっちゃ簡単だから英語やろうって思っても、英語でもね、皆さん単語覚えるのめっちゃ苦労しましたよね、きっと。なので正直一番簡単な言語っていうのはないです。でも私は、例えばフランスに興味がある、フランスに旅行に行きたいって思ったら、フランス語をやるモチベーションが上がるし、今 K-POP にハマっているので、アイドルたちが歌ってる歌詞の意味が知りたいって思ったら、韓国語のモチベーションが上がるし、そのモチベーションが上がってる時っていうのは自分がやりたい言語なので、そういう時はちょっと普段よりも簡単に感じるようになると思います。なのでどの言語を選ぼうって思う人は、絶対何か選ばなきゃいけなくて、どんな言語をやろうって思う人は、自分が興味がある国の言語やったりとか、あとは英語だったら、いろんな人と話してその人たちの考えとかを知れるから英語勉強しようとか、
なんかそれぞれ自分が好きな興味があるジャンルは何かな、興味がある国は何かなって思って考えて言語を選ぶといいんじゃないかなと思います。その方がモチベーションが続くし、本当に興味がない国の言語ってモチベーション続かないと思うので、途中で挫折したくなっちゃうと思うんですけど、興味があればそれがモチベーションとなってさらに旅行に行った時に使えたりとかするので、おすすめです。そういう言語を選ぶのがおすすめです。はい、というわけで今日はですね、簡単な言語って何なのっていう話をしたんですけれども、答えはねちょっと残念ながら決まったこれが簡単っていうのは私的にはないかなと思うんですけど、何かしらね今まで日本語をね勉強してきて、漢字とかもね小学校とかで勉強したりとかして、簡単な道ではなかったと思うんですよ。それをね何年間かで勉強するっていうのはねもっと大変だと思うんですけど、自分の興味と関心さえあればとか、なんかすごい人生変えたいとか、そういう国の友達ができてその子と会話したいんだとか、なんかモチベーションさえあれば学習意欲が上がるのかなと思います。はい、というわけで今日はですね、こんな緩い感じの動画になってしまったんですけど、もしこの動画が面白かったと思ったらぜひいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。あとはいつも通り、インスタグラムとツイッターのフォローもよろしくお願いします。とこういう動画も見てみたい、これについて話してほしいって思うことがあればぜひコメント欄によろしくお願いします。というわけでまた次回の動画でお会いしましょう。 Vielen Dank, bis zum nächsten Mal. Tschüss.